ディスクガレージのホームページをご覧の皆さん、こんにちは。シカゴプードルです。シカゴプードルのピアノのボーカル花澤です。ベースの辻本です。ドラムの山口です。はい、いよいよね、東京のワンマンライブが迫ってきたんですけれども、まあね、今回サント物語と題しまして、東京と名古屋と大阪でやるんですけれども、なんといってもね、東京に行くのはいつぶりですか？12月ですね。去年ね、そうか、12月ぶりか、ワンマンライブとしましては結構ね、はい、あの前の全国ツアー以来なんで、久しぶりですね、そうですね、まあ、あの今回の、ライブはですね、まあ、新曲やりましょうか、新曲ももちろんね、はい、やりますし、やりますしね、で、まあ、去年出したベストアルバムの中からもね、ヒストリー1からね、多数やるということで、まあ、新旧問わずね、僕らの魅力を伝えられたらなと思います、そうですね、結構ライブハウスならではのね、パフォーマンスをしていきたいなと思ってますんでね、はい、皆さんぜひぜひ、遊びに来てほしいなと、はい、詳細をじゃあ、あの丸地君、はい、3月の17日土曜日ですね、はい、東京原宿のアストロホールでワンマンライブが決まってます。ぜひ皆さん遊びに来てください。はい、ぜひぜひね、シカゴプードルの、まあ、本当に犬が吠えてる姿を皆さん、見に来てやってほしいなと思います、以上、シカゴプードルでした。